い、さてもういろいろあってちょっと迷っちゃうんですけれどもね。あ、ちょっとあちらの方にお話伺いたいですね。ちょっと行ってみたいと思います。こんにちは。こんにちは。ちょっとすごいクラシックというかレトロな素敵なお車なんですけれども、はい、ちょっとお話伺ってもよろしいですか。まずお名前を教えてください。中島と申します。中島さん、こちらの車種とメーカー名とか教えてもらってもいいですか。フィアットの500です。フィアットの500、それを、はい、一応アバルト仕様っていう形でアバルト仕様、はい、やってます、はい、本物は買えないのでアバルト仕様。ちなみにこちらおいくらくらいですか。これ200万くらいですね。あ、200万くらいなんですね。で本物を買うと3倍します、はい、200万の3倍600万わーすごい。でもいろいろと自分で改造とかはなされて、まあ、オーバーフェンダーつけて、はい、あとエンジンも 650cc にして、あと電気系が弱いんで、はい、ダイナモーダをオルタネーターに変えてますので、はい、すごいですね、すごい、聞いたことのない横文字をたくさんありがとうございます、発電機をもいいやつにしたって形で、はい、ちなみにお気に入りのポイントっていうのはどの辺ですか。お気に入りのポイントですか、はい、やっぱあそこのアバルトのメーター、はい、あ、じゃあちょっと中の方見せてもらいます。この4連メーター、はい、メーター、あ、4つあります、はい、通常ですと丸の1個なんですけど、はい、それをちょっとアパルトしようということで4つにし て, にして、あとパイピングも、はい、車体色に合わせてもらって、あ、本当だ、縁が、おしゃれ、すごいですね、細部にこだわって、はい、すごいな。このショップさんに一応に、はい、ミシンがありまして、はい、全部シートも手作りでやってもらって、ね、手作りで、そうなんですよ、すごいですね、わあ、もうなんか差し色の赤もすごい情熱的で、冷静の中の情熱ですね。はい、はい、ということで、よかったらカメラに向かって、はい、愛車自慢をしていただいてもよろしいですか。なんかね、いつも通勤で使ってます。おお、通勤で使って家から会社へのスイッチを入れるって形で使ってます。かっこいい。それで目を覚ますとかですね。ちょっと街中の人気者ですね。まあ一応そうですね。はい、大体見られます。もうぜひこれからも人気者であってください。はい、ありがとうございます。ありがとうございました。ありがとうございました。